にちは。日本語クラブポッドキャストへようこそ。このポッドキャストでは中級者から上級者の皆さんを対象に日本語や日本文化や習慣、最近のニュース、そして私自身の体験談など楽しく学べるコンテンツをお届けします。このポッドキャストでは自然なスピードで語彙コントロールをせずにお話しします。日本語の勉強を始めたばかりの方や初級者の皆さんも日本語の音に耳を鳴らすためにぜひ聞いてみてください。今回のテーマは日本の猫文化と猫の日です。2月22日は日本では猫の日と言われています。にゃんにゃんにゃんという語呂合わせで日本ではこの日が猫の日に決められました。今日は猫の日の由来や日本の猫文化、猫に関する日本語表現などをご紹介していきます。まず、日本の猫の日についてお話しします。日本では1987年に猫の日実行委員会とペットフード協会によって2月22日が猫の日と決まりました。にゃんにゃんにゃんと猫の鳴き声のように聞こえる語呂合わせが由来です。日本では猫の鳴き声をにゃん、にゃーと表現します。この日には SNS で猫の写真を投稿したり、猫カフェで特別なイベントが開かれたりします。また、動物愛護団体が猫の里親募集イベントを開催することもあります。皆さんの国にも猫の日はありますか？日本人は昔から猫と深い関係を持っています。例えば江戸時代の商人たちは猫を飼うとネズミを捕まえてくれるので商売繁盛につながると考えていました。その影響で招き猫が生まれたと言われています。招き猫は日本の縁起物の一つです。この日本語クラブのマスコットキャラクターも招き猫をモチーフにして作成しました。招き猫は小判を持って前足を上げた猫の置物で、お店の入り口などでよく見かけます。上げた手によって招くものが異なります。右手を上げた猫はお金を招くと言われ、左手を上げた猫は人を招くと言われます。また、色によって招き猫のご利益が異なるんです。黒色の招き猫は魔除け、金色の招き猫は金運アップ、白色の招き猫は幸運を招くと言われています。日本には有名な猫もたくさんいます。例えば、多摩駅長という猫を知っていますか？和歌山県のローカル鉄道の駅長として活躍し、世界中で話題になりました。また、アニメサザエさんでは、白い猫のタマがサザエさん一家の中で癒しの存在になっていますね。そして日本には猫の島と呼ばれる場所もあります。宮城県田代島や愛媛県の青島には地域で愛されている猫がたくさんいます。日本語には猫に関する表現がたくさんあります。ここでは5つ紹介しますね。1つ目は猫に小判です。これは価値がわからない人に貴重なものを与えても意味がないという意味です。例えば、高級ワインをあげても彼は興味がないから猫に小判だねと言います。2つ目は猫の額です。額は顔のおでこのことです。つまり猫の額は猫のおでこのことですね。これはとても狭い場所のことを指します。例えば、うちの庭は猫の額ほどの広さしかないよと言います。3つ目は猫をかぶるです。これは本性を隠しておとなしく見せるという意味です。例えば、彼女は普段おとなしいけど実はすごくおしゃべりなんだよ。猫をかぶってるんだね、などと言います。4つ目は猫舌です。これは熱い食べ物が苦手な人を指します。
例えば、私は猫舌だからラーメンを食べるのに時間がかかるよと言います。5つ目は、猫の手も借りたいです。これはとても忙しくて人手不足でどんな手伝いでも欲しいという意味です。例えば、最近は猫の手も借りたいくらい忙しいよなどと言います。今回は日本の猫文化と猫の日についてお話ししました。皆さんの国には猫に関する言葉や表現はありますか？また猫の日はありますか？ぜひ教えてください。今日も最後まで聞いてくださってありがとうございました。それではまた次回お会いしましょう。